お兄さん、おい。何の車乗ってるんですか？ああ、今ちょうど行くんで行きます。いいですか。ありがとうございます。車っておいくらなんですか？結構カスタムしたんで、まあそれなりに行ってますね。そうなんですね。仕事は何されてるんですか？仕事は岐阜で看板屋やってます。社長さんだ。ああ、まあ一応うわー、それはめっちゃ楽しみですね。これです。おお、ランクですか？いやいや違う。これトモス。原付き。これ自転車にもなるよ。モペットやで。ほら。乗ってみる？いや、結構です。なんで？いや、結構です。いや乗ってみろよ。乗ってみろよ。